静寂のエリア。こう失敗してもう一周やるってことになるとな。俺はセーブしていいだろう。はい、レス49番、はい、神ゲーなのに複数回プレイを面倒くさがってるね。やっぱりそのなんていうの、そこまでに行く結末を知るために道のりって必要だと思うんですよね。苦労、めんどくさい過程をやはりやっていかないと達成感っていうのたどり着けない。それは何でも同じだから、やはり苦労は必要だと思います。誰か静寂エリアを教えてください。静寂のエリアを教えてください。僕に。ここでしょうか。やばい、回復アイテムがなくなってきた。補充しよう。富士リンゴ、びちゃびちゃ。ウォーター、乗りません。じゃあどう、静寂のエリア。レス50番、はい、こんばんは、焼きそば弁当から来ました。本当にありがとうございます。焼きそば弁当、あ、ここか。静寂のエリアありました。レス51番、これ何するゲームなの。これは愛を取り戻すゲームです。愛が試されるゲーム、これか。焼きそば弁当を見ました。はい、もうさ、日本中の弁当紹介しようぜ。そうだな、焼きそば弁当って言っても焼きそばだから。ちょっとトイレ行ってきます。
戻りました。もう最近のおすすめは僕の Windows 7が10に無料でアップグレードできるっていうのを見ましたかね。とてもためになる動画だと思うんですけど、もうすでに YouTube たくさんある、そういう動画が俺発見したなと思ったんだけど、未だにできる、あ、すげえの発見したなと思ったんだけど、遊べばいいのこれ。骨。性別がわからないんだけど、男だよね。この変わりよう、骨ばっかや。ぶっ飛んでんな。ここはちょっと優しくいかないとな。そうだ、英語でなんて言うんですか、フォーエバーフレンドとかいうのは。え？無難な選択肢。緑の缶。液体。え？無難な選択肢。この選択で
まずくなるとこないよね。性別がよくわからないけど、私、もっと早く。豪快だな。もっと熱く。すごい。すごいな。まだ？お？やばい。ちょっと待って、なんかミスするの大丈夫ですよね。
OK ですかね。あとはある日 真実のラボ。テミー村行くか、テミー村。別に会いに行かなくていいですよね。なんか、やらないといけないんだよね、確か。ただ物が。物が売れるってだけでここ。来る意味なかったな。
なんか、途中に出てくるキャラクターってなんか意味があるのかな。ウェルカム・トゥ・ホットランド。あんだい姉さんって女なんだ。ラボ。お金逃がしてもね、次の問題。えへ。アズゴアドリーマー。何でできてる？金属とも、あ、大丈夫、合ってる。わかりません、わかりません。何分？やば、半分だったぞ。やばい。早くしないとまずいのかな。
回復しなくてもよいいような感じです。今何問目、このモンスターなんでしょう。フロギー、え、あなたはお化けにチューしますか。はい、このゲームは神ゲーかもしれないけど肝心の具の配信はそう、それを言っちゃうと、まあ、どうにもならないんだけど、ゲームの力を借りてどうにかなる。アズゴは人間、誰なの。ゲームの力を借りてどうにかならないんですか。え？俺ですかこれ。ネバーエンディングストーリーみたいな。メタトン戦まで大丈夫。体力を回復してほしい。からすごいめんどくさいんじゃないっけ。もうすぐだな、もうでも、もう終盤に入ってるんじゃない。終盤、SNS。やべ、体力が。
マジか。回復したらこれ出てくるかな。なんもないよな。もう気になるんだよな。気になっちゃうんですよね。なんかある？何もない。なんかある？フライパン。やっぱ特殊効果だ。そこそこいい特集。無敵時間延長。動けばいいんだね。青は止まる。やべえ。え？レス54番。はい。合意で一つ言っておいてあげるね。はい。敵がさっきからうるさい。もう声が小さいんで、マイクの音量結構上げてるんですけど、まあ、そうしちゃうとどうしても咳の音が、すいませんとしか言わない。生理現象というか、それ我慢する。右のパズル。すいませんでした。すいませんでした。タバコも吸ってるからな。すいません。なるべく咳は我慢します。いうこと？すいません。え？難しくない？あ、一個使っていいから。え？あ、いいじゃん。レス56番。はい。そのすいませんはタバコ吸いませんってこと？いいことだ。なんか
そのネタ知ってます？すいませんっていうネタ、お笑いテンダラーっていうお笑い芸人のネタが面白いね。すいませんっていう。すいません、タバコは吸います。いや、すいません、いや、すいません、すいません、すいま、すいませんっていう。57番、はい、興味はないか。興味ない？館内でおタバコは吸いません、いや、すいません、いや、すいま、すいませんっていう。すいません、いや、タバコは吸います。あわわ、館内でおタバコ、リピーターさんですかみたいな。あ、知らない。レス59番、テンダラースマップの曲しか知らない。テンダラーってググると出てくる。すいま、すいませんってググると出てくるんじゃない？ちょっとググっていいですか？すいませんっていうネタがめちゃくちゃ面白い。で、見てください。ないかな？ググっていいですか？なんで実況中にググるとこう、すいま、すいませんね。レス60番、はい、興味は僕があるかな。僕があるんでちょっとググりたいと思います。すいま、すいません。レス61番、すいません、マジで結構です。そう、女忍者の役です。え？ YouTube にないかな。ないっぽいね。あー、見れないんだな。館内でおタバコは吸いません、いや、吸いませんって。興味ない？吸いません、いや、吸いません、いや、吸います。真っ暗だ。あ、これ面白いよ、ここ。神ゲータルクッキング番組ってなんか。レス62番、もういいから。もういいから。まあ、お笑いでいうクッキング番組って、クッキング番組のなんか面白い。あの、まっちゃんが、ダウンタウンの松本人志がやった。はい。クッキング番組っていうね。ジェシー塚本だっけ？今じゃ絶対できないような。聞いてなかった。ミルクと卵と砂糖。
狂気と料理番組。伸びるっていうな、ほんと位置が悪いよな。携帯電話が何ですかね、これパン粉。これなんだろうな。すごい全部避けてる。はいはい、当たった時のペナルティって何なんだろう。鼻くそですね。なんかいたぞ。バグですかね。あ、終盤です。もうすぐです。R1。ロボットを倒した後にデートする、ん ?2 回ってことですよね。誰か本当に大丈夫ですよね。まあもう1回やるにしても、まあそんな時間か、そんな時間かからないけどね。危ういとこがあったらしい。
え、こんな敵いたっけ？もう逆にヒートアップさせるのか。見えない、文字が見えない。動け動け。ダメか、いけ、よし。何でしょうか。やはりホットドッグ2ターンごとに1回復、無敵時間延長。まあいいや。2ターンごとに1回復、え？おい、お前のせいで。え？よかったの？ここなんだよな。いや、ここかなり苦労したんだけど。よくわかんなくても適当にやって打開したんじゃねっけ。ダメですね、適当にやっていけないの。いけるいける。ダメだ。ふむ。多分この辺で一旦戻って、逆にスイッチ踏んでから行くんだろうな。そうすることで下に行けなくなる。これは元に戻ってるから、ここで逆に、ここで変えてから戻るということですかね。これは全く同じですね。ここを来た時に踏まなければいける。で、こう踏んじゃうからダメなんだと。戻ってこうすることで同じようなパターンになってていけないと。はあ、あ、戻るんかな。逆に戻ることで全く同じようなパターンが生まれる。逆にここまで来て、2周目です。
すいません。まあ、そうですね。どういうふうに、要は、ここで逆に戻ると。戻って、踏まずに、こういうことで、上に行って下に行くと。こうすることで、同じようなことになってていけないと。そうですね。右に行くのかな。これで行けないですね。いや、ここが一個ずらせばいいんだよな。戻る。戻って踏んでまた行くってことだよ。これで行きますかね。同じですね。このパズルはよくわからない。なんか上に行けるから何か意味が、上に行く意味が、上に行ける意味があるっていう話だよ多分。上があるってことは上？行けることに意味があるんじゃないか。これままこれで下行けばなんと同じようなことになってると、うん、解けない。
解けないパズルなんじゃないのか。録画を、一周目の録画を見るか。結局踏まな同じパターンで踏まないとここまで来れないんだよな。戻って踏んでしたいってって感じですか。あ、いけた。更新する、ツイッターですか。ロイヤルカード。汗が吹き出た。アーマー2から？あれですね、うん、どうすりゃいいんだここから。ささやく、あ、そうそう、早かったな。さようなら、お幸せに。
これ当たる？あつまた、ついに出てくるか。画面が近すぎるな。バスケットボールです。爆弾だ。9名の視聴者。え？あ、今攻撃しなかった？ちょっと待って、やばい、危なかったね今。待って、攻撃したけど倒してないから大丈夫だよ。倒してないですよね。あれ戻ってないよな。
レフト3回あ、この雲強くないっけ、こいつだっけ。使うことになんなかった。あれ？またこれ？北と南。これ止まれって無理じゃない？早くし、何ですか。いやー逃げたい。簡単に逃げれるんだな。 100% じゃないよ多分。北と南にを解除してどこに行くんだろう。この雲が強くないっけ。
アイテムは、そこそこある。あれ買ってたらどうにかなってたの？まだ楽だな。いやいやいや。いや、無理でしょう。まだ大丈夫だ。いやいや、大丈夫か？まだ大丈夫だ。まだ大丈夫。あと一発。2ターンに1増えてんのか。無理じゃない？待って、避けて、そうか、移動しないとダメなのか。いやー、回復しよっか。
いや、無理無理。いや、やばいな、これ。終わりか。終わった。